ジュー。皆さん元気ですか？フレンチシェフマスターのおうち料理。今日はですね、トマトソースを作りたいと思います。トマトソースもね、いろんな作り方があると思いますけどね、今日はね、他の料理も作りたい人ね、そして簡単にトマトソースを作りたい人にですね、ご紹介したいと思います。ということで今日はトマトソースを作ります。プチトマトのトマトソースです。はい、今日のお花も外からお届けします。はい、今長野県のですね、美しが原公園に来てます。すごいね、今はね、夕方のね6時半ぐらいになりますけど、すごい幻想的な風景なんでね、ぜひ私のチャンネルを見ていただける皆様にお届けしたいということで、今ね、食事の途中ですけど出てきました。さて、この奥にね、富士山が見えるらしいんですけど、さっきはね、裾野が見えたんですけど、今はね、深い雲が出てきて見えなくなってましたけど、こちらの方では山の裾から霧が出てきてました。でもね、なんか海の中にいるようですね。すごい綺麗です。ということで、フレンチシェフマスターの今日のお花の代わりに、今ね、気温ね20度です。寒いぐらいですね。綺麗ですね。はーい、ってことでね、ぜひこのチャンネルをご覧くださいっていうので、このことまで言ってますけどね、綺麗ですね。はいはい、材料紹介ですね。まずトマトですけど、プチトマト、これうちのですね、畑で作ったやつですけどね、家庭菜園なんだかされてる人はですね、いっぱいこれね、できてきたら余るんですよね、すぐ食べれないから。まあ冷凍したりしてあるんで、今日は僕はね、冷凍してあったやつを使うんですけど、で、まあここのね、今日はね、ヘタを取るだけでいいです。ね、今日は簡単に作りたい人のためのですね、トマトソース作りますからね。そしてニンニクですね。ニンニク 10g ぐらい用意しました。トマトがですね、これ、600g ぐらいあります。そして玉ねぎですね。そしてね、もちろんオリーブオイルです。はい、今日は24センチのこれね、オパール型ですね、これを使います。そしてですね、これ今日はですね、非常に火が綺麗ですね。先日ですね、20何年ぶりにですね、このハソリというかね、この中のガスの出るところね、を変えたんですけどね、結構ね、いいお値段しました。そしてこれでね、火が綺麗に見えます。はいはい、まずオリーブオイルですね、どうでしょう、 30cc ぐらい入れていきます。はい、そしたらニンニク、これ 10g ですね、今日は適当にね、スライスしてもいいですよ、適当にパカッと切るですね、みじん切りもね、面倒なんで、こんな程度でいいです。入れておきます。はい、じゃあね、玉ねぎをまあね、切っておきます。玉ねぎ、これ、今日はですね、300g、みじん切りとかね、するのが多いんですけどね、みじん切りもなかなか大変なんでね、こう幅、これね、何センチぐらいかな、2センチぐらいのね、幅ぐらいにこう適当に切っておいて、細かく薄くスライスね、しましょう。でも危ないですからね、気をつけてカットしてくださいね。はいはい、その間にね、冷たいオリーブオイルにニンニクのね、適当にスライスしてね、ちょっと潰してからね、適当にみじん切りしてもいいですけどね、これ今日はね、適当にスライスしただけです。香りが出てきたら、この香りが出すのも大事ですからね、これできたらさっきのね、玉ねぎを入れます。はい、ではね、塩コショウします。塩ね、それからコショウ、そして玉ねぎが少しだけしんなりしてきたらですね、ここだけはね、
少し手間ですけど、これだけはねちょっときちっとやっておきましょう。少し透き通ってですね、臭みが飛ぶまでですね、ではきちっと入れましょうね。これでね、蓋をして中火の弱火ぐらいですね。それでまあ1分ぐらいね置いておけばね、1、2分置いておけばこうしんなりしてきますのでね、それでも OK ですね。はい、はい、今日はねちょっと鶏、パスタにも使いますけどね、今日のトマトソースは鶏肉のね炒めも使うんで、ちょっと皮面だけしっかり焼いておきましたね。皮をね焼くことが、こっち焼いておけばと、こっちが生ですけどね、ずっとこのまま一回焼いておけばきれいにね色つきますから、そしたら今度は肉の方をちょっと焼いておきますね。はいはい、これね、2分ほどしたらね、玉ねぎがね炒まってきたんでね、そしたらここにですね、このプチトマトですね、冷凍してたんですけど、もう入れるだけですね。で、少しね、先ほどは玉ねぎと一緒ですけど、もう少しね、塩コショウを足してですね、そして混ぜたらオリーブオイルを、あとですね、全部で 50cc ぐらいかな、そうですね、ちょうどこれで30cc、あと 20cc として 50cc ぐらいにしました。そしたら一度混ぜてですね、これをまた蓋をしてですね、じっくり火を入れますね。もうとってるぐらい、ね、これ弱火で今ずっと中火の弱ぐらいで火を入れていきます。はい、はいね、今日はあのチキンソテーもちょっとついでにね、トマトソースを作りながら作ってますけど、これあのワインの飲み残りのね、冷凍の一部のやつですね。で、鶏肉に、これ、油が多いときはね、油を捨ててくださいね。これ今、肉汁がいっぱい出てきてるんで、ここにこう、あの、ワインをね、あればですね、ちょっと、丁寧っていうか、このソテーしただけでもいいですよ。ちょっとあの、余ったんでね、ワインが、ちょっとこれで、香りをつけてですね、蓋をして、開けます。ね、美味しく見せますね。はい、はい、5分ぐらいね、煮ましたね。これで随分水分がね、トマトの水分がね冷凍しちゃったんでね、出てきます。これでちょっと潰しながらですね、乾かしながら、乾かすてか潰して水分を飛ばしながらですね、煮ていくことにしましょうね。でも皮もね、全然気にならないんでね、栄養分とかね、いっぱい皮のありますから、一緒にね食べちゃうようにするトマトソースですね、今日は。はい、ちょっとね、少しの間蓋を開けてですね、どうでしょう、3、4分ですね、蓋を開けたまま潰しながら煮ていきたいと思います。その間にね、チキンがねこちらの方で作ってあります。はいはい、ではね15分ほど煮ました。で、適当にね、あのちょっと隙間があるんで水分も出てってます ね、ね、先ほど言ったように潰してもいいですけど、明日からねそのままでもいいんですけど、ね、だいぶね水分が飛んで煮詰まってきましたね。ここでね一度味見ましょう、ね、でこれであのもう一回ね足りなかったら塩コショウはしましょうね。おいしい、なんかチトマトはね、プチトマトって日本に言うんですけどね、日本あのプチトマトはプチはフランス語ですよね、プティとプチですね。でフランスではね、このプチ小さいトマトとね、トマトスーリーズって言うんですね。スーリーズは魚のことなんですけどね、面白いですね。日本でプチトマトっていうのにフランスではスーリーズって言うんですね。プチトマトですよね、まあ、今はね、大きさもいろいろあるんでね、名前もね変えてあると思いますけどね。これ水分随分飛んできましたね。もう少し、煮詰めていきます。はい、で潰れてないトマトってね、ちょっと潰れるとね汁が飛んできたりするんでね、まあ、こうしてナイフでね、潰れてないトマトが中にあったらですね、潰してくださいね。多少潰してあまりね、大きいものだとね、味が広がらないんでね、少し潰すぐらいにして、
あまり丸のままだとね食べにくいですし、いいですね。美味しくなってきました ね。そのままでも十分ね、かけて。今日はね、ショートパスタをね、ちょうど途中でね、茹でました。ね、ショートパスタも茹でてあります。はい、最後のね、味の調整です。塩コショウね、もう少し効かしてもいいなと思って。僕はオリーブが、オイルが好きですから、オリーブオイルをもうちょっと入れようかなと思ったりしてますけど、あんまり多いとですね、しつこいですからね。おじしし今日はしましたけど ね、これでも十分美味しいソースですね。はいはい、それでね、十分美味しいソースができましたね。これで十分で美味しいですね。はい、だからね、今日はこの鶏肉とですね、を仕上げていきたいと思います。はいはい、先ほどの鶏肉ですね、肉だけね、もう取り上げておきますね、こちらにね。はい、そしてトマトソース、こちらにね、肉汁が入って、白ワインとね、肉汁が、美味しい味になってますね。はいはい、煮詰まってきたところにですね、こちらのね、トマトソースを合わせましょうかね。はい、トマトソースね、できたら大量に作っておけばいいですね。で、ね、冷凍しておけばね、なんか例えばあのオムライスにね、つけてもいいですしね、ケチャップだけでもいいんですけどもね、たまにはちょっと高級風にですね、作ればですね、美味しくなりますね。どうでしょうかね。これで美味しい。はいはい、今日はですね、茹でてあったショートパスタですね、にトマトソースを、先ほどねトマトソースを合わせて、ね、入れて合わせればいいですね。であれば、今日のためにあったねパセリをね少し振ると風味がいいですから、まあ上に振るだけでもいいんですけどね、こうしてね中に合わせてもねいいですね。お落ちた。はい、こうして回していきます、ね、トマトが多少大きくても全然構いませんね、全然せっかくね美味しいのに、本当に皮もね栄養素がいっぱい詰まってますから、ね、このままで仕上げて、ね、いいですね。ちょっとね辛みが欲しい人はね、上から胡椒を振ればいいですけどね。はい、できました。はい、盛り付けましょうね。今日はね、2人分ぐらい作りましたけどね、トマトソースはねまだいっぱい余ってるんでね、いろんなものに冷凍しておけばねそのまま温めてまたねいろいろ使えますからいいですね。美味しいですよ、簡単ですね。いつもね、あの僕が作って簡単でちょっともう簡単じゃねえだろうなんて思われるかもしれませんですけどね、ね、こうしておけば美味しい、パスタソースにも使えますということで、今日は、簡単にできるね、トマトソース、簡単にできていろんなものを使える、ソースを作りながら他の仕事もね、できるというねパスタソースをご紹介しましたということで、今日はプチトマトのトマトソースでした。はい、こちらもありましたね。失礼します。今日はねオレガノの小さな葉っぱですけどね、チキンソテーにも使えます。2品もできてしまいました。はいはい、ではいただいてみますね。ということでね、トマトソース、ね、まだね形がトマトソース残ってるんですけどね、全然美味しいですね。うん、うん、ね、ではこちらのねパスタもいただいてみます。はい、お待ちいただきましたね。ぜひね、美味しそうに見えたらいいねボタンもね、チャンネル登録もよろしくお願いしますね。じゃあ、またね。バイバイ。